通称アメミンと呼ばれていますが、アメリカで生まれたブルーグラスというジャンルの音楽を演奏している部活です。今日はですね、ブリッジが左手に見えると思いますが、ブリッジの下のあたりでテントを立てて楽器体験や部活の説明などやっていますので、ぜひ皆さん興味ありましたら来てください。来てくださいでですね、続いて2曲目に行きたいと思うのですが、皆さんブルーグラスというジャンルを知っている人は少ないのではないでしょうか。ですね、でも次にお送りするこの曲なら、皆さんご存知だと思います。それではブルーグラスアレンジでお聴きください。 Take me home, country road。I'm gonna make you mine.
Take me home, country roads でした。はい、というわけでここでですね、このブルーグラスで使われている楽器をご存じない方も多いと思うので、楽器紹介の方をさせていただきたいと思います。では最初こちら。この楽器はマンドリンと言います。小さいんですけれども、リズムを担当したりソロを弾いたりして、すごいパワフルな楽器です。でちょっとワンフレーズ弾いてください。Shine on, go with me.
とうございました。On my way back to the old home でした。はい、ここまで3曲、聞いてもらったわけですが、そろそろ皆さんもブルーグラスってどんな雰囲気なのか分かってきたんじゃないでしょうか。ここで、ブルーグラスを、できるようになると、どんなことができるようになるかっていうことをちょっとお見せしようと思います。ブルーグラスは、短くて覚えやすい曲が多いので、有名な曲とかをね、みんなで集まったら即興で演奏するジャムセッションっていうものがあるんですよ。そう。それを今日ここでちょっとお見せしようと思います。そう、実演、ジャムセッションの実演をさせていただこうと思います。ということで、ここに出てきましたのはジャムボックス。この箱の中にはですね、曲の名前が書かれた紙が3000枚ぐらい入ってるんですね。下手くそ、バラバラバラ、いっぱい入ってます。で、これをですね、この場で、弾いてもらって、1枚弾いてもらって、そこから出た曲を僕たち即興で演奏させてもらいたいと思います。というわけで、弾いてもらうのは、彼、アメリカ民謡研究部アメリンの部長をやっております。彼に、今日は1枚弾いてもらおうと思います。さて、何が出るでしょうか。はい、じゃあ見てください。はい、何でしょう。はい、バイオールドケンタッキー。バイオールドケンタッキーホーン。はい、と言ってね、名前聞いてもね、皆さんわからないと思うんですけど、バイオールドケンタッキーホーンということで、ちょっとじゃあ準備だけしてもらって、その間僕たちに紹介しましょうね。バイオールドケンタッキーホーン、どんな曲ですか。そうですね、皆さんケンタッキーフライドチキンはご存知ですかね。あの CM とかのね、後ろで結構流れてたり実はする。聞いたことある人もいらっしゃるかな。あのおじさんが、そう、おじさんがちょっと食べてる。おじさんは食べてないけど、カーネルサンダース、カーネルサンダースが作ってるね、フライドチキンの CM の裏で流れてる曲。今日はね、それをブルーグラスらしい感じでお届けしようと思います。はい、そろそろ準備ができる。できる。あ、はい、じゃあ私がハモ。1回目のソロ。はい、わかりました。こういう感じ、即興でその場でね、ハモとかソロとかを決めていく。それがジャムの醍醐味というか。でね、皆さんもアメリカ民謡研究部に入ってブルーグラスに親しみ始めると、こういうことを、彼女とか今2年生なんですけどね、1年でこういうことできるようになりますので、ぜひ、ぜひってなんだろう。興味あったら本当に行ってみてください。では、それではアメリカ民謡研究部部員によるダブセッションをお聴きください。曲名は、バイオールドケンタッキー。Going no more my lane.
ましたが、いかがだったでしょうか。はい、なんと次の曲が僕たち最後の曲になってしまいました。はい、ここまで聴いていただいてですね、ブルーグラス、そしてアメリカ民謡研究部に興味を持ってくれた方は今日はですね、こちら向こう何度も言ってますけれども、ブリッジの方、一番奥ですね、一番奥のテント、2番テントにてアメリカ民謡研究部、楽器を体験できます。で、部活の説明とかも聞いていただけます。はい、そんな感じで、なんか4月の間、部室でも楽器体験ができますね。ボックスと南側、1階一番奥に、はい、来ていただいて、いつでもツイッターやってるんで、はい、ツイッターも見て、いつ空いてるか確認して、いつでも来てください。はい、お待ちしております。それでは最後の曲に行きましょうか。行けますか、皆さん。はい、最後の曲はですね、最後にふさわしくですね、内容がブルーグラス大好きという、そういう内容の曲になっております。皆さんもですね、このステージを聴いていただいてですね、ブルーグラスちょっとでも好きになってくれたらよかった、いいなとは思っております。はい、それでは聴いていただきましょう。 Red, White and Blue Grass。Stand up there.